ちはゆです。今日はホイールベアリングの部品が届いたので、それをインストールしてもらいに行きます。トゥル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 、ダダーン。I'm just double checking, make sure. Thank you. Have a great weekend, okay? Thank you so much. 今無事に部品の交換が終わりました。2、3分走った感じ、音がすっかりなくなりました。那个刚刚修好之后开了2-3分钟的感觉，这个声音差不多正常了，没有奇怪的声音了。现在今日かかった費用は修理工賃が392.5ドルでした。今天花了392.5毛，因为上次已经付好这个东西，那个东西叫 wheel hub。上个星期五换了4个轮胎，还有是 brake pad。那个费用的话，轮胎一个183块7毛5，一共4个轮胎735块，加上那个什么 Mount Barnes Tire， 不知道是 Mount Barnes Tire 是什么，我不知道，可是一共100块。然后disposal fee、 タイヤのリサイクル費用、廃棄費用が1本4ドルで全部で16ドル。それからブレーキパッドが 150.57ドル150块。然后也换了 brake pad sensor， 这个是40块。然后今天换的 wheel hub 这个东西357块7毛7。换了 brake pad 的时候的员工费是125块6毛，所以一共是160，不是1647。我上个星期付了1647块。然后今天安装费是392块5，所以上个星期和这个星期一共换了2000块左右。我希望今年不要再坏了。下次的话应该是 rear parts 20% worn。後ろのなんかパッドが 20% 減ってるから、これを経過観察って書いてありますので、次はその交換かもしれません。今日は以上です。ありがとうございました。謝謝。